橋駅前経由牧志方面行きでございます。皆様に安心してご利用いただけますよう、今日も安全運行に努めてまいります。次は県立医療センターでございます。
発車します。ご注意ください。発車します。ご注意ください。
양디디 축하한다 또래 야라덴카 스토어에 우마카치 키메사오리 가덴修理のエキスパートヤラ電化ストア運転には十分注意をしてますが、走行中やむを得ず急ブレーキをかける場合がありますので、特にお年寄りお子様連れの方はご注意ください。回し小学校近く寄宮交差点より徒歩5分に新築分譲マンショングランドパレス式名誕生。詳しくはグランドパレス式名で検索。このバスは運賃前払い釣り銭方式となっております。バスをお待ちの間に現金またはオキカカードのご準備のご協力をお願いいたします。バスのスムーズな運行にご協力ください。We would like to inform you, passengers, the next stop is Hainan. 次止まります。転倒防止のためバスが止まってドアが開いてから席をお立ちください。
乗しのためバスが止まってドアが開いてから席をお立ちください。おばさんです。気をつけておいてください。いいですか。少しは今ご注意ください。発車します。ご注意ください。はい、お待たせしました。発車します。ご注意ください。快適な空間を保つため、車内での飲食はご遠慮ください。
ご乗車ありがとうございます。このバスはプラザ大道中首里城公園入口、東野村指定駅前経由県立医療センター東口、荒川駅の出口でございます。次は松尾1丁目松尾1丁目でございます。このバスは運賃前払い釣り銭方式となっております。バスをお待ちの間に現金または置きかカードのご準備のご協力をお願いいたします。バスのスムーズな運行にご協力ください。We would like to inform you, passengers, the next stop is Tenmosu. 次止まります。転倒防止のため、バスが止まってドアが開いてから席をお立ちください。毎度ご乗車ありがとうございます。このバスはメディカルプラザ大道中首里城公園入口、東野村指定駅前経由県立医療センター
運転には十分注意をしてますが、走行中やむを得ず急ブレーキをかける場合がありますので、特にお年寄り、お子様連れの方はご注意願います。次止まります。転倒防止のためバスの横でドアの開きから席をお立ちください。発車します。ご注意ください。
そう